こんばんは、コグです。始まりました。毎日投稿1分間スピーチの時間です。ということでね。今日はね、いきなりけど、コグ、今日、100円ショップに行ったんだけど、コグ、釣りが好きだから、釣り具コーナーに行った時に、なんで釣り具コーナーに、一昔前の中日の二遊間のコンビ、荒木と井端の洗い場関係あるんだろうなって思ってよく見たら、洗い場じゃなくて平ら場だったよね。似てるよね。みんなもこんな経験ないかな。はい。ということでね、そろそろ時間になるのでね、今日という一日に感謝して、明日も頑張っていきましょう。バイバイ。